そうだ、オリンピックが見た。オリンピック見ましたよ。俺はオリンピック楽しかったな。本当ですよね。楽しかったな、よかったね。なんかあっという間に終わってしまった感じがしました、うん、野球もよかった ね、 野球ね、金メダル、ね、野球すごかった。本当今回なんかこう金メダルがこうここぞというところでやっぱ取ってくれてて、うん、ね、すごいわけよね、本当に。いや面白かったですね。バスケットなんかも女子はあれ快挙だよ。ね、そうですよね。あれ、銀メダル取ったからね。ですよね。やっぱこのバスケットがこう高さの競技ってだいぶやっぱりこう、うん、国のね、身長差がもう高い高い。身長、俺あんなにブロックで止められる試合ってあんま見ないけど、一人でブロックショット何回やるばっていう。すごいですよね。あ、びっくりしました。やっぱでかさが違う。全然違うね。それであそこまで戦えるってすごいなと思いますね。よかった、あれ、うん、銀メダル本当に歴史的快挙だと思うよ、うん、すごいすごいすごい、野球もよかったし、あと柔道も ね、 ね、いっぱい取ったし、卓球もあったし、でゴルフもよかったね、女子ゴルフね、うん、そうですね、女子ゴルフも銀取ったのか。本当に活躍、首位と1打差だったからな、うん。あと空手ですね。空手ね、よかったですね、本当にね。急な量選手がね。いや本当にあの迫力が画面越しでも伝わってくるっていう凄さ。あの王藩大の言い方かっこいいな。アーナンダイとかあの王藩大のあの声だけでも声、ね、会場揺れてるよ。いや本当に最初からあれヤズイやったら牛勝つわね。あの王藩大のあの あの響きやったら牛パワー出るわね。いや出る出る、なんかシャキッとするような、うん、あれぐらいの声量でヒーアイって言ったら、うん、一発に込めてからよ。何度も何度もヒーアイヒーアイやるんじゃなくて、なるほど、めっちゃ溜めて、はいはいはい、ヒーアイってやったらその方が牛動くわんねんと思って俺。でもそうかも、急な量の黄飯大はあれ、うん、ヤグイに使えるなと思ったね。あれすごかったですね、うん、もう初っ端がそれだったんで会場が揺れた感じがしましたもん、本当にすごいね。あ、俺劉衛流のね、あの空手、うん、あの急な亮選手の師匠、はい、坂本先生、はい、石川高校で、ね、知ってます。そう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 、はい、恩納村か出身はね、かな、はい、うん、そう恩納村で石川高校なわけよ。そうですよね、石川高校自慢できるぜ。本当そうですよ。で俺劉衛流のね、あ、何年前だったかな、ね、百何周年の記念イベントの俺司会だったわけよ、うん、うんうんうん、でその時にあの両選手にも挨拶させてもらった。あの坂本先生にもすごかった。海外から来るからね、海外からその時何十人、何十人が100人超えてなかったかな、うん、がその指導を受けに海外から、多分なんかツアーにしても何十万がかけてくるさね。それがものすごい数の生徒で、でも一言一言を真剣に取り入れようとする、うん、この足の動きとか坂本先生の話を真剣に聞いたね。やっぱヨーロッパでのこの武道っていうのはすごいはず、うんうんうん、みんなのこの尊敬というか憧れが。いやだからこの決勝の時に相手の選手の方がスーパーリンペイだったじゃないですか、うん、そのなんかあこのもう見た目本当に海外の人がスーパーリンペイって言ってることにすごい、うん、はってそうだね、なんかあスーパーリンペイって言ってるみたいな。そうそうそう、あ分かる分かる分かる、言ってること。うん、あとなんか空手って私が思うとやっぱ目力すごい大事だなと思って、うん、なんかね目がすごいよな、すごいすごい、あれだけでこうもうなんか威圧感が違うというか。あれ坂本先生たち毎週木曜日この FM ウルマの横の体育館で練習してないかな。本当に、そんな言ったら来ちゃいますよ、いろんな人が。子供たちの、あ、そうなんだ、教えて、指導してる。前まではやってたよ。いやすごい、そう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 。いや空手の競技人口これ増えるんじゃないと思って。あんたから解説してた清水さんもこっち教えてたんじゃないかな、うん、一時期。うん、そうなんだね、かっこいいよね、立ち姿なんかもね。あの他の競技とは違って、うん、優勝して金メダル取ってすぐガッツポーズではなく、じゃないところがまたね、で終わるところが、そうそうそう、沖縄帰ってきたらもうすぐ CM 決まるんじゃないかやっていうぐらいね。なんか菊の強い決まらんに、そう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 ですよ、だっても青森系でなんか来るんじゃんって、うん、
思ったんですけど、うん、出てくれるかな、なんかこのもう本当に口下手な感じがまたなんか良くて、インタビューのところが、うん、すごい人柄が出てるなと思って、そうだ、ね、どうなるのかな、はいはいはい、ね、ここから多分県内のテレビ局にもなんかちょっとインタビューで出るみたいな話もなんか私ニュースで見たんで、うん、実際どんな感じのお話 される方なのかなっていうのを見たい。でも俺は貴重な、みんな急な両選手の空手の方見たことあるかもしれんけど、うん、俺は急な両選手の、あの沖縄のあの戻りかごって知ってる？戻りかごっていう余興、急な両の戻りかごの余興を見たことあるの俺ぐらいじゃないかなと思ってるけどね。それは何、ちょっと面白い感じの、そうそう面白い感じのこれだよ、戻りかごっていう余興絶対ね、あの見たことある、結婚式であるわけよ。ちょっと待って、これどうな、これはその司会やった時に、これは2人の男性がこのカゴの中にいる女性を取り合って喧嘩になるっていう設定の余興があるわけ、もう昔からね。これが面白いわけよこれをなんか空手バージョンで、この争いのシーンがよく面白いわけさ、戦いの、うんうん、それを空手バージョンに取り入れて戻りカゴの余興、すごい貴重なものを見てるじゃないですか。めっちゃ面白かったよ、竜兵竜の戻りかご喧嘩のシーンが迫力ありすぎてからよ超面白かった。いや本当に健全の活躍がすごい、あのレスリングもね、レスリング矢吹選手が、はい、もしかしたらスポーツフォーカルとかでインタビュー行ってるんじゃない？いや私だからこのスポフォ の2年やらせてもらったんで、うん、その取材ノートをもう一回見返そうかなと思って。おそらくよ、結構すごい人たち、今だったらデージすごくなってる人たち、私インタビューしてたんですよ。学生時代なんでね、もう本当にね、うん、あの中学生とか小中高ぐらいまでの子たちを取材してたからですね、うん、そうですよね。レスリング、いろんなジャンル行ったさ、俺も思ったわけ、あれこの選手にスポーツオーカル時代もしかしたらインタビューしてないかなとか。いや本当そうですね、ちょっともう一回見直した方がいいです、本当に。ああね、マジですよ、本当に。あるかもよ。散々いろんな競技やってきたんで絶対一人はいるんじゃないかなって私思ってるんですけど、うん、ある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 よ俺もスポフォのレポーター何年やったかな、結構やってて、うん、だから昔の自分の、あれ見たらブログ、うん、あーこういうところにもインタビュー行ったなってのあるわけよあはいはい、ここで空手でなんか蹴り食らったなとか、レスリングの人に投げられたなとかっていうのあるから、誰にインタビューしたかって見たら、おお、俺めっちゃ今すごい人にインタビューしてたんだって、でもあるはず。いや、あるかもしれない。学生時代のね、うん、その貴重な時代にインタビューしてた可能性、大いにあると思う。うん、そう、だから俺今急な両選手の戻りかごの写真はあるけど、動画消してしまったのが今ちょっと、あ、動画ちゃんと撮っとけば、残しとけばよかったと思って。あの戻りかご貴重、貴重な金メダリストの戻りかご貴重なくそー、じゃあ一曲お届けしましょう、はい、お送りする曲は、徳之島の観光大使務めております、テイカズマ、ワイドワイドワイド。